さあ、決勝戦まで駒を進めてまいりましたよ。いやー、よかったよかった。すごいいいバトルだった。本当に思ってる、お前。お前、本当に思ってる、いいバトルだったって。お前、多分ね、大パンするとこだぞ、あれ。あんなことされたら。さあ、リュータですよ。レベル99です、リュータも。はい、ようやくね、まあ、イーブンな戦い。これで五分五分よというところですけど、まあ、せっかくなんで、スライムとゴーストでね、このまま行きたいと思います。頑張ってみます。さあ、決勝戦のチームは何だい？知ってんだけどね。シルバーベイドドラゴンゾンビなんだよね。HP がものすごいんだよね。バトルマスターレベル99かつ、このパーティーだからね。いやー、HP やべえなー。ま、スライムとゴーストで行かせてもらえますか？さあ、決勝戦ですよ。まあ、お互いバトルマスターレベル99なんでね。ここで僕、さっきの1回戦使ったガチパ使っても、まあ別に何も言われないとは思うんですけど、まあせっかくここまで来たんで、今日のドロンちゃんもすごいんで、活躍としては。ワンチャンあるんじゃないかと。いや、ワンチャンあるだろう。HP 低いけど。HP 低いな。バトマスレベル99の HP と思うやんな。さあ、向こうが何が彼入ってくる ?4 連撃来たー！これが強いんだよー。うわー！ですよね。早えよ。逆転補正も減ったくでもないやんけ。ここから来るか、いきなり。いやー、強いな。オッケー、ドロンちゃん！ドロンちゃん、今日やばいぞ、お前。回避率そんな高くないのに。やるじゃん、ドロンちゃん。ロム編で弱体化したドロンちゃん、おいロム編で弱体化したドロンちゃんがね、めちゃくちゃ頑張ってる、今回。え、お前、ロム編前か、もしかして。あれ？今日のゴーストもしかして、ロム編前？よし、よく当てた。よく当てる。いいよ。で、ドロンちゃん、メラをね、まあ、比較的誰に打っても大丈夫だと思うけど、はい！オッケー！素晴らしい！ドロンちゃん刺さってるよ、今日。今日のドロンちゃんやばいぞ、お前。今日ドロンの動画、サムネドロンな？お前な？今日のサムネお前な？さあ、漆黒の面を振ってくる、ドロンちゃん！うわー、食らうか！ここ食らうか、ドロンちゃん！ドロンちゃん！今まで頑張りすぎたんだ、お前。いってつ、風！こいつ風です！うわー、火力源が減るのは行きたいね、きついな。まあ、ここはこうだな。ドロンちゃん麻痺痛いね。さあ、ここでつばぜり、つばぜりじゃない、つばぜり、なんだ、ギガデンじゃなかったっけ。そうだね。めちゃくちゃ普通にギガデン打ってくんな、こいつ。いや、きっつい、HP きっつい、HP きつい。HP がやばい。さあ、4連撃ちゃんと言うんだけど、2点魔脚と2択とはいえ、きついな。うわ、やばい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 。普通に競り負ける、これじゃ。普通に押し切られちゃうって、これじゃ。よっしゃ、ドロンちゃんやる！ドロンちゃんやるぞ、お前！いや、期待に応えろ。みんな期待に応えるんだ。俺たちミニモンチーム、期待に応えろ！おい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 いや、きついきついきつい、これやばいって !HP がギリギリだよ。どうする、いやー、やばいね、さすがにやばいね。よし、して飛び上がる、よっしゃ、ナイス。いやー、きついな、諦めないよ、俺は。ここに刀があったら終わりです。刀があったら、まあ、タイヤリみたいな。ワンチャンある。よっしゃ、ワンチャンあるよ。さあ、問題はシルバーデビルとドラゴンゾンビの呼吸を耐えれるかどうかです。まずはこのターン耐えないといけません。460。回避とかを含めれば、まあ現実的な数値ではあります。ミラクルハッシュタウンは、おーいおーい、おりゃー、全然あかん。ちょっと待って、避けるしかないよ。避けろ、ここ避けないとやばい。てか、これ避けたらやばい。いいよ、これ。誰だ、ドロンちゃん。うわ、ドロンちゃん。ちょっと待って、うわ、キズ、避けろ。ここに避けます。2人避けないとダメだよ。ボーダー2人だよ。うわ、神は言っている、ここで死ぬ定めではないと。
いやー、まさか一度目はいけたのに一度目は一発でいけたじゃんか。不屈の闘志で戦い抜いたろ。なんお前なんお前、王者決定戦じゃねえの。おい、これ王者決定戦じゃねえ、バトルマスター決定戦だぞおいちょっと武器本気でいいかいちょっと本気でいいかい。お供はドローンとスライムだからよそこは変わってないんかいや、ここでちょっとコドランに変えたら負けだと思うわ。ここでコドランとかさ、影にしに負けたら、負けだと思うから、変えたら負けだと思うから、ちょっとお供はこれでいくわ。ちょっとお供はこのままで、主人公をめちゃくちゃ強くしました。やっぱ主人公いいパーティーって主人公が強くないとダメだ。あ、でも今日のドローンは持ってる。うん。さっきの活躍をドローンがそのままして、俺が風林火山で打点出すから、任せとけ。さあ、リベンジマッチですよ。リベンジマッチです。さあ、まずドローンちゃん行ってこい。行くぞ、メラを。誰に？はい。オッケー！十分火力出てるよ。さあ、ミラクルフラッシュ。これでね、幻包んだらでかいんだけどね。誰か包んでほしいな。誰も包まないというね、珍事発生。さあ、行くぜ。炎の奥義、風林火山。うわぁシルビー向こうのシルビーやばくないか、ちょっと。やべえな、こっちにドローンという押し物がいるようにさ。てか、今回主人公はポカやらかしてんな、結構。おーい、ドローンドローン、お前ドローンちょっと、さっきと同じ展開いいから、そういうのいいって。同じ展開になってんだって。ドローンがめっちゃやられるんだけどね、今日。ちょっと待って。また厳しくなってんぞ、幸先。ちょっと、やめてあげてよ。え、このパーティーそんなきついかい？え、シールドコード、え、俺初回シールドコードスライムでやったよね。あれなんで勝てたんだっけ。あ、ドローン避けてる。ここでドローン避けてるわ。2体目ギガデインが降ってくる。いや、きついな、これ。ギガデインは来ると分かってマジックバリアしたろっから、もうそろそろ。おっと、これはやべ、ロトモン持ってる。ロトモンのパターンあるんだ。いや、ロトモンでもやだな。ドラゴンゾンビがいるのと、ちゃんと天魔客選んでくんなんで、下手するとギガデインより食らうぞ、これ。下手するとギガデインよりめちゃくちゃ食らう。コンピューの補正的にかかるか。いや、コンピューの補正素晴らしいな。俺のルトもスネオレベルなのに。ここでこれで、幻で包んでしまえば同じことよ。全然包まれねえんだけど。ねえねえ、ミラクルフラッシュに幻の効果なかったっすかって。いけ風林火山おーいオッケーオッケーオッケー、なんとか出た。なんとか火力はそこそこ出た。いやー、きついなー。いや、きつい。ちゃんと全体攻撃選んでる、こいつ。こいつ、ちゃんと全体攻撃選んでんだけど。ちょっと待て。ちょっと、それはお前らずるくないか。ちょっと待て。それはお前らずるいって。ちょっと、それはお前らずるいんじゃないか。ちょっと、お前たちそれはずるいって。まあ、こいつはしゃあないにしてもさ、絶対全体攻撃だから、しゃあないにしてもさ。ちょっと、こいつは全然避けねえんだけど。ね、こいつは全然避けないんだけど。あ、ここ、だからさ、オワコン立ってる。オワコン立ってる。オワコン立ってんな。ほぼオワコン立ってんだけど諦めません。勝つまでは。これだ。3体止めればいいんだろ。はい。え？あれ、俺1回目なんでこんな簡単に勝ったんだっけ。ドロンちゃん、ドロンちゃんドヤ顔してるけどやばいよ君。今回めちゃくちゃやばいよ。でも諦めない。ワンチャンある。ワンチャンの、無理。無理。無理じゃないかな。さすがにきついんじゃないかな。さすがにちょっと若干きつすぎる感が出ておりますけど。あー、やばい。避けろ！ここで避けます！神は言っている。ここで死ぬ定めではないと。1回目のトライになります。なんでこうなってんですかね。あれ、今までで一番苦戦してるんじゃもしかして。いや、ドローンちゃんが執行詰め、マヒルとか、シルバーデビルが相手強すぎるんじゃねえか、これもしかして。向こう、てか、ミラクルフラッシュ全然決まらないしな。ミラクルフラッシュでさ、幻に包んでしまえばさ、主人公もドラゴンゾンビもね、怖くなくなるんだけどね。もうちょっと頑張ってほしいところなんですけど、スライに。さあ、フー、ウィン、カザン、アイ、おっとっとっと、なんだこれ。
ダメだもん。もうダメだって、何なんだよ君たちは。ちょっと待てって、きついって。メラだいぶ通ったな今ドローン。出た4連撃ちゃんと選んでくんな。そうか、バトルマスター決定戦の時、俺天魔客ばっかり選ばれてるからか。なんか今まで天魔客ばっかり選ばれとったから、それがでかいのかな。すんげえ4連撃来るもん。今回の場合すげえ4連撃来る。オッケードローン、ワンチャンある。なんかさっき見たな、この展開でも。なんかこの展開さっき見たよ。あれさっきと全く一緒よ。幻進んだね。よーし、これでボーンネイル来たら外れる。だいぶ外れてくれるはず。おー、まあまあ、桜の叫びならまあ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 ってところですね。スライムが弱点取られるんだけど。どうだ、あー、ここ食らうか。普通に食らう。さあ、まだまだ、凍てつく風、ちゃんと選んできやがってよ。ちゃんと選ぶんじゃないよ。あ、いいね。でもスラニーは避けた。なんかさっき見たな、この光景。ここや。つばぜり合い、ここにしよう、もう。これつばぜり合い。よし、黄色までいけるね。よし、まあいいでしょう。いや、もうちょい、もうちょい上いけるでしょ。勝手に妥協しちゃったよ。よし、まず勝った。さあ、こっからですよ。HP さん埋めろ。主人公が怖すぎなんだよな、正味。主人公怖いな。三択？え、三つ目の選択肢。光玉？まあ逆にこれはラッキーじゃないか。いや、わかんないな。競り勝ってからの敵のとどめの一撃の可能性はあるか。そうだよな。それがあるから、なんとも言えないとこではある。オッケー、いいよ。ミニゴーストの方が通るのか？いや、メラの方が通るね。必中だし。メラの弱点がシルバーデビューと主人公でしょ、今。オッケー、よく当てた。まあ、でも、勝ち筋は残りました、比較的。叫びラッキー。漆黒詰め大体ドローンで行っちゃって、まひるのが一番怖いんで。こんなにお前強かったっけな。敵に回すと強いタイプか、お前もしかして。うん、避けない。俺らもうちょっと避けるんじゃなかったっけ。バトマスとか超避けるはずなんだけどね。武道着つけてるし。そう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 。なんとか避けたね、一体は。まだだ。まだ。だいぶ今までで調子いいよ。さあ、こっからですよ。スラストライクで。さあ、しっかりやってね。ナイス、しっかりやってれば大丈夫だよ。全然大丈夫。しっかりやってれば大丈夫。さあ、風林火山。頼むお前、風林火山は今のところいいとこあんまない。火の奥義、風林火山、はい、はい、おい、なんでこれ、なにこれ今のは。ん ?817 だったぞ今。びっくりした。ボタン押し間違えたもん。びっくりしすぎて。え ?817? なんでこんなに出た。ドロンちゃんナイス、なんで今あんなに出た。あ、風林火山の特攻で確かあったかもしれない。風林火山の特攻あんま理解してないんだよな。こんだけやってんのに。シャープ170いってるのに、まだ風林火山の使用をあまり理解していない。獣悪魔ミニメタルやったかな。いやー、怖いなー。どうしよう。どうしようかな。打ち出すー。オッケー、ナイス。ここはここだ。これだわ、絶対これだわ。ちょっとここで必殺の腕組みいます。ちょっと行きます。腕組みます。腕組んでる、強そう。腕組んでるわ。頼むわ、ライアン。ここはこれだろう。ドロンちゃんたちに勝利を。いいよ、ミラクル発射。しっかり全員攻撃でいけると思う。オッケー、いいよ。大丈夫、大丈夫だ。で、勇気逃げいける。やる、声が。ここは無効です。これ何来ようが大丈夫です。ハヤブサの爪っていうのは両方打撃なんですよ。使用上。だから、これを一番4連撃とかが一番痛いんで、これを防げるのがでかい。そうすると、ボンネイルも物理、漆黒の爪は得意だったかな。ね、そんなから一番防げるの。山の奥義、風林火さん、あー、およよわ。ブレが激しいんだよ。いや、漆黒の爪、まあでも、痛恨でももう勇気溜まったべや。勇気溜まったから大丈夫。ナイスガドー、勝った。ドロンちゃん行くか、行くか、炎の島、炎の島、炸裂でーす。イエーイ、ドロンちゃん頑張った。もうそれが嬉しい。いやー、勝てた勝てた。ドロンちゃんで勝ちたかったからな、もう。今回ドロン頑張ったもん。
ついでに出てきたライアン。スライムもうちょっと頑張ってほしかったな。スライムなんで全然頑張らないの。スライムもうちょっといけたべ、絶対。スラストライク開始になればミラクルハッシュでさ、マヌーサできないわ。クソ、やられた。いや、たまに勝ったね、すげえバトルだったけど、確かに。スライムゴースト頑張ったぞ。めったに見られない名勝負、ほんとだよ。え、一回なんであんなスッと勝ったんだっけ。やべ、アーカイブ、自分もちょっと動画見直そう。いやー、これでまあ、三つの上級職も無事終わりました。残すはね、王者決定戦かな。王者決定戦残して、あとは宇宙一決定戦ってところですね。はい。じゃあ、これで。いやー、ようやく王者決定戦。さすがに王者決定戦一発で行きたいけどね。